はい、前回サイトでいい方のスモール釣った川にまた来てみたんですけど、もう今日は強風でもう何も見えません。波だってもうブラインドでやるしかないですね、今日は。強風でラインが流されて全然ワームが沈まない。これダメだな。はい、早々に三俣キャロに変更しました。で新刊はこれだいたい 8g ぐらい。まあヘビキャロってことじゃないんですけど、まあ川の規模と水深考えたらもうこれでも十分重いですね。ただもうこのぐらいの重さにしないと今日釣りにならないですね。川の規模的にも三俣キャロやるような川じゃないんですけど、まあ、普通のキャロでもいいんですけど、ただ前回来た時にね、意外にスモールがすれとったんで、なるべく長いリーダーでふわふわさせた方が、まあ、いいかなと思って三俣キャロにしました。これちょっと長すぎたな。まあいいか。もうほとんどね、自分はもう道路から釣ってますね。このぐらい離れんとスモールはダメですね、釣れた場所の。本当はもう10フィートぐらいの竿でやりたいんですけどね。ああ違うか。なんかそんな感じあったけどな今。あ、伸びた伸びた。そうだな今のやっぱり。おっしゃ、あーバレた。くっそー、食った。あ、フック伸びた。フックが伸びました。あらら。よし、じゃあちょっと変えるか。ちょっとフックをマルチオフセットフックに変えます。今ちょっとだけ風が緩くなったんで、重りの量を 0.5 合分減らしました。
お、よっしゃ。お、まあまあいい方。やりました。やりました。綺麗なスモール。35センチぐらい。ちょっと風が止んで釣りやすくなった時に食ってくれました。やったー。